今日は急騰銘柄について話していて、業績分析の重要性を強調してるよ。特にコプロホールディングスの株価が上昇してきて、利益が大幅に増えたってことに気づいたんだ。今後の期待として、売上や利益が増える計画があって、配当利回りも悪くないって話してるよ。株価の上昇は新規投資家の増加や高配当を求める動きによって促進されるよ。最近、配当を始めたコプホールディングスは高い成長性が期待されている投資先だね。株価は急上昇していて、今後も高騰が続く可能性があるから、投資家にとってはチャンスだ。次に、日本での通信会社の配当利回りを分析したら、利益は下がっているけど、営業収益は上がってるみたいだ。みんなが話してる内容は、日本電信電話 NTT の配当金や企業の財務状況についてで、配当の推移は良好だけど、成長性に懸念があるよってことだよね。特にグローバルソリューション事業が成長しているけど、営業利益の減少は心配材料なんだよね。企業の得られるポイント制度については、手続きが面倒だからあまりおすすめできないなって話もあったよ。最終的に NTT の評価は80点で、安定性はあるけど成長に課題が見られるって結論になったみたい。また、投資家の動向やニュースの認知度もチェックしてて、NTT は結構メディアで取り上げられてるから注目されているみたいだね。結論として、NTT の投資判断は保留って感じで、もう少し様子を見た方が良さそうだよ。僕の資産は2000万円で、1億円を目指しているけど、NTT の株は安定した配当があるけど G さん向けだよ。今のペースじゃ1億円は無理だし、攻めた方がいいから NTT にたくさん投資するのは良くないって考えなんだ。NTT の成長性には課題があるから即時リターンを求めるには不向きで、状況によっては保有してもいいかもって思う。ヤクルトは配当が特に高くないけど、株価が下落した原因は期待に反する下方修正があったからだよ。ヤクルトは健康志向で人気だけど、急な人口減少ではなく東北大震災の影響もあって、減配はしてないんだ。ヤクルトの配当成功は 33% で安定した企業だけど今後の投資判断は注意が必要だね。ヤクルトの株価が高くて購入すると得点がもらえるけど業績が悪化して下方修正もあったという話だよ。ヤクルトは財務健全性が高いけど営業利益が減少してるから注意が必要で未来の成長性には期待が持てる部分もある。投資に関しては株の下落トレンドが確実に形成されるかはわからず慎重に判断した方がいいと言ってる。このドキュメントでは株式投資で効率的に利益を出す方法や業績分析の重要性について話しつつ、ニュースや決算報告に基づく出来高の急増を観察することの利点を深掘りします。業績分析によって投資の勇気を持つことが重要で、急騰した銘柄でも慎重に分析し、成長ポテンシャルを感じながら購入判断をすることが勧められています。チャンネルは登録者が増えており、コミュニティが形成される中でみんなの協力が期待されていると言いつつ、全力で仕事と遊びを楽しむ姿勢が強調されています。